곱창 전골과 에고마のこのおかげなのかな、やっぱこうやってめっちゃあると思う。あらヨルバンニョキーボーイです。寒いじゃないですか。うん。やっぱり鍋物系をいっぱい紹介したいんだけど、日本でさ鍋食べるってなったら結構メジャーなやつなんだろう。せーの、もつ鍋。もつ鍋。おおすごいじゃん。まさに韓国のもつ鍋を今日食マジでべてます。本当？コプチャン食べて。はい。コプチャンをすると、ねあ、美味しそう。マジで。新大久保でコプチャンチャンゴル。暑いところあるんで気をつけてください。ここは絶対にもつ鍋。はい、ということでこの前オギョプサル紹介しましたよね。おばあちゃんです。今日はコプチャン、韓国ホルモンです。それを冬はやっぱ鍋にして食べる韓国版もつ鍋。すごい。当たったのすごいですね。すごい。やオープニング揃えてるって思われかねないからうん言いたい。大丈夫大丈夫。だって俺あれだもん。思いつかなくてもつ鍋ついてったもん。そうもつ鍋大好きだから。もつ鍋には厳しい。今日の意気込みは絶対に美味しいって言わない。っていうね、この往年の超絶面白パターンがこれから見れますよ。じゃーん。コプチャンはーい。うわ。乗ってる。うわ。あまずもつ鍋の常識を覆すー。そうなんですよ。色そこ。これ赤ですね。からね。タッポは入ってるな。あ、もう麺が入ってる。煮込みうどんになるんだ。今コプチャンチョンゴルやってるんですけど、結構やっぱ煮込む時間がかかるから、それ以外にも料理をいいね食べましょう。牛タン？まさにまあ蒸しタンですね、これ。おつまみ的な。そうそうそう、それをこの特製のソースにつけて食べてみましょこれだしの白だね、白濁は。ソルロンタンプチソルロンタンができてるんです。プチソルロンタン、これは。う。普段はねレモンで食べるタンだけど、はいはいこの味付けでまた何味なんだろう全然。初めて。これ違う感じ、今までと。ちょっとなんていうの、エスニック。エスニックおいしい。なタレなんだ。うまっ。これうまいぞ。本当だ。多分違うけどナンプラー的な。わかるわかる。韓国料理でこの感じってちょっと意外じゃない？まあそんなこんなで美味しいタンを食べてる間にいい感じ。コプチャンジョンゴルが第一次煮込みが完了しました。まあ分かりますよね、韓国の鍋といえば1回じゃ終わらない。まずはこの最初に煮込まれた段階のコプチャンジョンゴルをまあ中のうどんと一緒に食べてみる。10分ぐらい、15分ぐらいみたい。あ、めっちゃ鍋食いたかった。俺いる？スープからいきますか？おお。エゴマが効いとんの。美味しい。濃厚だね、やっぱり。多分もつ鍋とは全然出汁が違う。まあ全く違いますよ。全く違うね。もちろん全く違う。具としてはうんホルモンというかもつだけど、韓国っぽいって思う。その柔らか。うわー、うまっ。このちょっとピリ辛と合うね、やっぱ。これもホルモン一口目から温まっちゃうの。そううわうまっ。うわこれなんかもう未来を想像しちゃうんだけど、一口飲んだ瞬間から一口そう一口二回目が楽しみ。一口飲んだ瞬間めっちゃうますぎて、もうこの段階で
からまたさらに煮込まれてどうなのかっていうのをちょっと先に想像してしまう、もう癖がもうついてしまったっていうついてるね癖が。辛いスープとエゴマの感じでカムジャタンのタレみたいに近いんだけど、でもなんかね出汁が全然違うんだよね。違うね。もつのこのなんかよりちょっと癖のある濃厚な感じが出てて、やわ合うでしょうまい。合うでしょタートルネックと。うんタートルネックじゃなくていいと思う、温まるから麺いいな、この中に入ってるの。ハチノスもすっごい食チノス美味しいよ。うまっ。まあ、ゆっくりどんどん煮込ませながら食べていきたいんだけど、まあ、その煮込ませる時間の間にあらま見たことあるやつだ。이거는 명이보쌈이라고. やばいよ、餃子ニンニクのポスタムだよ。アカデミー賞いろいろ韓国料理知ってる方はもうこの時点でやばいっていうのが分かると思いますけど、半端な半端な手元が。取り乱した。これ一口いけるか。わお本当に余韻が長い。味のこうねいるよね。味のソーシャルディスタンスが。保ちながら来るから。めっちゃうまいよ。うまい。うまー本当に。超大人のポスタムじゃない。確かに確かに。大人っていう意味は分かった。わかる。ポッサム主役じゃん。本当だよ。どうしよう。本当なんだよ。主役ぶるわ。美味しいね。ただまあ第2段階来ましたよ。さっきよりも赤が煮込まれてしまった国産質感が変わりましたね質感もう見た目で変わったでしょ。もう明らかにグツグツ感が。うわちょっとドロドロしてるよやっぱ。私すごい事実気づいた。取れてない。うん鼻毛出てる。うん歯がない。うん何？すっごい激売れでコッちゃんのこと褒めてた。あ激売れで損褒めてましたよ。わもうちょっと文句ないうまさで前半迎えてますね。うわ全然違うものになってるよマジですごい本当に。おお確かに味違うね。野菜のうんくたくた感もレベルが違う。さっきと肉は相変わらず噛み応えがあるのよ。確かにエゴマの粉のおかげなのかな、やっぱこうやってめっちゃあると思う。めっちゃ感じるし。うーわこっちゃん静かだと不安だね。まあこんぐらい残りましたね。今一番濃いところを残しときます。わおあら三色丼。たまにこれでご飯食べる。こういうご飯食べてます。ああいいね。あと絶望的なうまさなんじゃないですか。この人はなんかもう崩すなよちゃんと料理を作って。うわおこれうまっ。ポックンパとしてうまい。攻めてる。攻めてる。オラオラ系。それオラニャンオラニャン。オラニャンロリおじさん。この味の延長で締めてもらいましたっていうことじゃなくなって全然ね。そう新たなこれ何なんだろう。これはこれとして、うまっ。これご飯大好きさんには必ず食べてほしいな。これ誰ご飯大好きって。ご飯大好き。
あーって食べれるんだけど行きたくない。私はですね、あーって言ってしまいました本当だ、言っちゃいました気づかず、珍しくない？なんか確かにね、気づかず言ってたわやった。チャルモゴシティチャルモゴシティ2回目のオーバータウンでしたけども、まあ前みたいに豚肉ジュージュー焼けのと違って、もうホルモンの鍋もねここで美味しく食べれて、どんどん深くなっていく味、風味。もうね、この鍋を食っちゃったことで完全にもう冬ということになった自分は冬になりました。はい、やってる？곱창 전골食べに行ったけども、ありありなんちゃうかチャンネル登録まあいいや、いろろん。いいね감사합니다。 감사합니다。 茨城ビロンは別に감사합니다でバイヨン。木こりの茶みをなに木こりが罪人の世界